はい、どうも皆さんこんにちは、イオンシネマエンタメニュースのお時間がやってまいりました。本日は2月26日に公開となります、今はすすめ、こちらの公開記念ライブ、並びに舞台挨拶に、潜入してまいりました。それでは早速やってまいりましょう。キラ星です。ありがとうございます。ありがとうございます。大丈夫です。お願いします。お願いします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。じゃあそのまま桜へ行く。はい、お願いします。ベリーテール次憧れロマンチックメイビージュエリー未来インテーション確かめたいところありますか？いけそう？そうか。じゃあ今の続きか。Kept you waiting for a long time. Are you ready? Come in, Josh.
ぜひありましたらお願いします。お願いします。それでは以上、私たち 3J でした。ありがとうございました。待ちに待った今は進めと忘れられた神様の舞台挨拶をさせていただきますので、やっとできますね。ぜひ皆さん楽しんでいってくれたらなと思います。配信の皆さんもね、ぜひ見てください。では以上私たちきらぼしでした。ありがとうございました。司会をやります。よろしくお願いします。じゃあ、台本を書いてきたのでそのままやりますね。本日はご来場いただき誠にありがとうございます。早速ですが、映画今は進め、そして忘れられた神様の出演メンバーに登壇していただきましょう。それではどうぞ。今すすめに出演しておりますきらぼしの鈴村せりです。はい、同じく今はすすめに出演しておりますきらぼしの森下真央です。よろしくお願いします。
私は神様に出演しています。リジェの山本あこです。よろしくお願いします。はい、すいません。同じくスリジェの青本です。よろしくお願いします。はい、同じくスリジェの野崎ゆかです。よろしくお願いします。司会やらせていただきます。きらぼしの木下ゆりです。よろしくお願いします。形すると緊張するので、ラフにどんちゃん騒ぎをしましょう。どんちゃん騒ぎしていただきましょう。はい、では最初にまず忘れられた神様についてお話をしていきたいと思うんですけれども、どんな作品っていうのを軽く紹介していただいても、あこちゃん。はい、どんな作品？私が演じるゆかりちゃんがすごく作品の中でとても成長していく作品となっていまして、もう本当にね、とてもいろんなことが起きるんですけど、とっても素敵な作品です。ぜひこの後もしね18時からあるので見る方はぜひお楽しみに。かわいい。フリッチ。そう、忘れられた神様、私たちもね、させていただいたんですけれども、初っ端からインパクト大。すごいよね。結構入り口が重いですよね。あまり言うとちょっとネタバレなんですけれども、扉は重めとなっております。でもね、開けてみたらもう景色も綺麗ですし、私的にそのスリジェのみんなが例えばゆりかちゃんとか普段オラオラしてないじゃない。そう。オラオラしてる。どうでした？普段おっとりしてるイメージあるんですけど。でもなんか言われるんですけど、結構サバサバ系で言ってます。普段が？はい、そうです。なんか結構なんですか、配信をしてるんですけど、自宅配信みたいなアプリをやってるんですけど、なんか初めて来た人とかに「え、ゆりかちゃんってこんな喋り方？」みたいな。あ、そうなんだ。でもなんかちょっとサバサバっていうか、なんかなんていうの、不思議ちゃんっていう話は聞いてる。そうですよね。そうです。てっきりさっきまで恋の歌を可愛らしく歌いキュンキュンな感じかと思ってたら、青いが 80% で。そうです。映画中は本当になんかイライラするさ、なんていうか、あれなんですか、ドキュメンタリーみたいなイライラするいじめっ子とかを見て、なるほど、こうやって煽るんだなって思って。役作りはドキュメンタリーとかを見て。そうです。やりました。そうなんだ。ね、ももかちゃんもね、結構感情をガーって出すシーンとかもあったんですよね。そうなんです。普段見れない姿が。はい、そんなに感情的になることがないので。本当にない。そう、本当にない。あら、そうなの？怒らない。自分に催眠術をかけて、寝てはないですけど、催眠術をかけて、本当にこうなったらどうなるだろうっていうふうに考えていたら、自然と怒りましたね。ちょっとびっくりした。すごい新たな一面が。あこちゃんと兄弟姉妹役だったんですよね。はい。可愛いお姉さんと可愛いおじさん。ね、顔と素晴らしい姉妹。素晴らしい。人見するよね。間違えた。ね。ちょっと待ってね。はい。で、あこちゃんは前に収録でねとある機会があって映画のことをお聞きすることがあったんですけど、アドリブのシーンがあるのことなんですけど、ズバリどの辺ですか？見た方はね、わかると思うんですけど、新海さんが演じる神様とお弁当を取り合うシーンがね。そうなんだ。あれ違うんだ。あそこは本当は台本には取り合うだけでセリフがあんまりなかったんですけど、そうなんですよ。新海さんがなぜかセリフを言ってきたので返しましたっていう。そんな感じで。いいね。アドリブいいな。ネタバレになっちゃいそうだけど、ちょっとならない程度に言うと、その後にも新海さんがあこちゃんのものを取り上げてですね、こうなんていうんですか、お弁当のシーンとちょっとデジャブ的なことが起こるところもあって、すごいあれはアドリブだったんだね。知らなかった全然。そうなんですよ。これを踏まえてもう一回見てみても面白いですね。
新海さんって言っちゃった。半海さんです。半海です。誠さんになってしまった。神様の白石さん役の半海さんです。景色が綺麗同士で。そうですね。でもゆりかちゃんは天然なのかもしれない。景色が綺麗同士とはっていう感じなんですけれどもね。広いな。ひろぼしのメンバーは一番印象に残ったところとかありますか？一番印象に残ったところ、なんかでもその5ヶ月間インタビューされてきて、なんかその忘れられた神様。すいませんでした。どうしたのと思った。やばい。印象的なところは最後あんまり言っちゃいけないんですよね。ちょっとゴニョゴニョピーって途中。あ、オッケー。バキュン。なんか最後お姉ちゃんと妹がバーってなって、で最後お姉ちゃんがボーってきて最後仲直りをするっていうシーンが私は好きですね。すごい。ちょっとあんま言えない、説明が下手くそすぎて。見た人なら多分どのシーンっていうの分かると思うんですけど、わかりますか？すいません。笑っていてるとこを取り除きたい方はぜひ。セリはどうですか？3人のねお芝居ももちろんなんですけれども、景色、映ってる情景とか絵とか全部綺麗なんですよ。汚いものが一切映っていません。ちょっと言い方あれですね。でも本当に全部が綺麗なんです。目の保養って感じですね。はい、心が浄化される映画でした。はい、私は雨のシーンがすごい印象的で、なんか雨の中で何回かこの釣りをしてるんですね、神様が。って言ったらなんかすごい神々しい神様が釣りをしているシーンがあって、すごいね、ちょっとピーで撮ったらピーってなったりとかしてね、ピーになっちゃうね、すごい印象的でした。あとあれもあった、ちょっと思い出したんですけど、最後あこちゃんが海、海予告にも海は映ってますからに行ってこうやって絵を描いたんですよ。ちょっともう言えない、見ればわかる。なるほど。絵を描くシーンを見ていただきたいです。とある水に何かが足された何かでそう絵を描いてる。それがめちゃめちゃ印象的でした。濁しすぎましたね。どこまで言っていいかね、分からそうなくなんですよ。なっちゃったから。気になるのがね。きっとね、この濁した会話で気になってこの後見てくださることでしょう。あって思った方は見てくださいね。それでは今おすすめのお話もしていきたいと思います。はい。で今回はドキュメンタリー映画ということで、私素の自分っていうか舞台裏みたいなのを見られるっていうのがほぼ初めて。そうね、あんなに細かくね、そうなんですよ。ですごい公開まで緊張してたんですけど、どうでしため公開まで？っちゃ緊張してた。なんかずっと5ヶ月間インタビューとかカメラとか撮っていただいて、なんだろう、自分のどこが出てるかっていうのわからないじゃん。なんかそれでなんか自分ってどう見えてるのかっていうのが全然分かんなかったから、もはや最初の時自分なんて答えたか全然覚えてないし。そう、それなんですよ。最初の頃のね、撮影の記憶がね、そうスポーン抜けちゃってね。なんかね、若く感じるんですよ。5ヶ月前だけど、すごい幼く見える自分が。ゆりちゃん髪も変わってるしね。髪も変わりました。本当にね、濃かったからね、なんだろう、普通に過ごしてる5ヶ月より、もう本当に人生でトップ3に入るぐらいの濃さの人生でした。人生終わっちゃった人生じゃない、5ヶ月間でした。人生でしたか。うわー、まだ終わってない。5ヶ月間でしたね。言いやすいの過ごしてください。で、そうなんですよ。映画に入りきらないところも本当にいろいろあったんですよ。カットされてるとこもね、たくさんあるね。なんか NG 集じゃないけど未公開シーンみたいなの流してほしいぐらい本当にいろいろあったんですけれども、裏事情なんか裏エピソードみたいなのを聞きましょう。
裏エピソードか、特にさ私たちさきらぼしっていうユニットを作っていく上でさ、そのラップの歌詞も書いたし、衣装もねプロデュースしたしダンスの振り付けもさせてもらったし、その作っていく過程でも結構いろいろあったじゃない？あったね。いかが？質問で返してごめん。でもなんかこれは、私のシーンとかは結構出てる方っていうか、出てたんですけど、その衣装を今まで自分でプロデュースするっていう機会がもう今までで一回もなくって、そうだからなんかその、3人の意見も3人っていうか2人の意見も入れながら、そのコンセプトに合った自分たちの着たい衣装っていうのを初めてプロデュースできて、本当に今も着てるんですけど、すごい大切な衣装だなって思います。ゆりかちゃんとかはもし自分で衣装を作るってなったらどんな衣装？でも私本当に好きなんですよ。黒ベースがすごい好き。本当に？なんでやもちゃん？よかったね。そうなの？もう楽屋でもう3人で可愛いですね。嬉しい。衣装もいいし、曲をねもうこんなもう何も言わないでこうやって後ろで最強だね。最強でしたね。嬉しい。スリジェの衣装は黒ベースってないですね。そうだよね。白とピンクで、あと緑。あれめっちゃ好き。わからない方は絶対出てこないけどね。スリジェ緑。出ますかね。スリジェ緑。スリジェ緑で出るかな。なるほど。検索方法ってことで。気になる方はスリジェ緑でご検索ください。で、作詞をねさせていただいたんですけど、ちょっとだけちらっとなんていうんですか、裏エピソード私の話すとすると、プラネタリウムに最初まず行きまして、いっぱいこうダダダダッと歌詞をいっぱい書いて、あれでもねこれでもねって言ってこう選んでたんですけど、黒い風っていう表現を入れたんですね。あれは確か国風白っていう四字熟語。本当にすごい激しい雨みたいな、激しい雨と風みたいな意味で、そこから黒い風っていうのを取りましたっていう話。本当にゆうりちゃんの詩は深すぎて、なんかすごいの本当に。本当にそんなことないの。いやゆうりちゃん頭の中に個人入ってる。今週はなんか最初のさ、1回目のラップと2回目のラップとじゃもう本当に心境が違くて、そうだね。そこもポイント。映画の中で改訂版前の自分でなんていうんですか、まだこうやった方がいいよって言われる前の歌詞も書いてあったりするので、止めて読むことができないからね、何回か見ていただいて1行ずつ追っていただければと思います。ね、次に台本読んじゃった。次いいよ。もしきらぼし今1曲しかないんですけど、きらぼしで曲出すとしたらどんな曲？または聞きたい。どんな曲？でもなんかすごい意外で、バラードなんだと思って。私も思った。私も最初結構踊るのかなとか思ってたら、聞いててこの歌はなんだと思って。誰の曲ってなるよね。結構皆さんにも言っていただいたことで、なんかこの3人ならもうマジアップテンポな感じのイエイイエイって感じの曲で来ると思ったから、まさかのマイクスタンドが来るとはバラードなんだだってって最初ツイッターできらぼしって検索した時に矢沢永吉さんみたいにバラードするかと思ったんだけど、なんか見かけてそんな振り回さなかったね。そうなんですよ。でもそしたら逆にね、その高低差がある曲、何パーティーチューンみたいな、そんな感じの絶対出ますウェイ、なんだろう、何大人な感じ、なんかクラブとかで流れてそうな、クラブ行ったことないんですけど、そんな曲も欲しい。アルバム出そうよ。出したいね、ライブもねもっとしたいし、なんかあれだよね、映画の劇中歌まとめて出したいよね。ね、サウンドトラック。お、それ、イエー、トラック出たら欲しいですか？お、やったー。本当ですか？ちょっと頼んでみますけど、ちょっと現実化するかはわかんないですよ。それではなんか名残雪なんですけれども、名残雪なんですけれども、時間となってまいりましたので、最後に忘れられた神様と今は進めの見どころをまだ見てない方にネタバレしない程度に
一人ずつお願いします。じゃあゆかちゃんから。ですね、見どころはさっきの主人公のゆかりちゃんの成長と神様との出会いとかなんですけど、私の見どころとしてはやっぱりさっきもね言っていただいたようにちょっと違うキャラで出てますので、ぜひぜひ見てください。よろしくお願いします。はい、見どころとしてはそうですね、あこちゃんとハンカイさんの神様が掛け合うシーンが個人的にすごく好きなので、そこを注目していただきたいのと、私自身での見どころはそうですね、あこちゃんと喧嘩するシーンが一番見てほしいなと思います。はい、ぜひご覧ください。はい、あこの見どころは普段こんなヘラヘラしてるんですけど映画だとちゃんとしてるのでそこを見てほしいのと、あとショートムービーで結構短めなんですけどすごく内容が詰まっててもう本当に見応えがある映画なのでぜひ浸ってください。お願いします。はい、今は進め見てくださった方はありがとうございます。ぜひまだ見てない方は見ていただきたいんですけれども、私たちの5ヶ月間が本当にもう約1時間にボンって入ってるので、なんかもう本当に全部見てほしいんですけど、やっぱり普段私たちの裏側っていうのは多分見れないと思うので、そこに注目していただきたいなと思います。ぜひこれから見る方は楽しみにしていてください。よろしくお願いします。今日お越しくださった皆さん、そして配信をご覧の皆さん、本当にありがとうございます。マオピも言ってたんですけれども、本当に私たちの5ヶ月間全てが詰まった映画です。今ね、結構コロナウイルスの影響で気持ちとか世間も暗い気持ちになりがちなんですけれども、今を進めを見ていただいて少しでも皆さんの刺激とかなんか元気とか明るい気持ちとか明日を生き抜くモチベーションっていうんですか、なんかこうちょっとでも明るくなってくれたりみんなに希望を与えられたらいいなとすごく思っています。なので1回だけじゃなくてね、2回とか何回も見ろって強制するわけでもないんですけれども、本当に何て言うんですか、見るたびに違う見どころがあって何回でも楽しめる、ここはこうだったんだって結構何て言うんですかね、みんなのねちっちゃい頃の写真もありますし、私の高校時代の友達も写ってるんです。私の友達マジ可愛いんで見てくださいそこじゃないですね。何回でもいろんな方にね、私たちを知らない方、初見の方でも楽しんでいただけると思うので、ぜひご覧ください。よろしくお願いします。中でね、なかなか劇場に行ったりだとか地方のお住まいの方は東京に来るのも怖いよっていう方もいらっしゃると思うんですけれども、26日からイオンシネマの方で65箇所も上映していただけますので、ぜひそちらでも見ていただければなと思います。ありがとうございました。それでは以上をもちまして今は進め忘れられた神様の舞台挨拶とさせていただきます。それでは皆さんご来場ありがとうございました。ありがとうございました。見た感想だけいただいて、どんな映画なのかというところを覚えてはい、忘れられた神様ですね。映画の撮影日自体が結構映像ではそんなに伝わらないかもしれないんですけど、すごく寒くてすごく雨でもう風もすごい中で撮ったんですよ。でもそれがあんまり出てなくてすごいなと思って、結構ヘアメイクとかもなんか取れちゃうようなぐらいすごい風があったんですけど、それでもいい感じにしていただいて、設定とかも雨の感じにしていただいて、やっぱり技術すごいなと思いました。はい、とっても寒い中海に入らされたされたので、ちょっと結構過酷というかな撮影ではあったんですけど、とても見てみると素敵な映画で、こんな映画に携わらせていただいてよかったなって思います。はい、私たちと普段なんかすごいわちゃわちゃしているんですけれど、その反面今回の忘れられた神様は結構なんか考えさせられるような、すごい心を動かされるような映画となっていますので、そのなんかギャップっていうか差というか、そういうのを見ていただけたら嬉しいなと
ます。ファンの方に一言ずつでいいので、ここでお願いします。今はすすめを見ていただいた方もまだ見ていないという方も、ぜひもう一回でも何度でも見ていただければなと思います。結構自分が歩いてる時、それぞれが歩いてる時とか舞台裏で持ってるものとかもちょっと面白かったり服装とかもちょっとコロコロ変わってたり面白いと思うので、ぜひ何回も見てください。よろしくお願いします。はい、コロナ禍の中皆さん見てくださって本当にありがとうございます。ぜひイオンシネマさんでも公開されるということで、私たちを全く知らない方でもそのチラシポスターを見て気になった方はぜひ見ていただきたいです。なんていうんですか、裏側というか私見て結構恥ずかしいところが多々あってなんていうんでしょう、私個人からしたらステージからはけてきてからちょっと油断した姿が映ってたりとかそういうところもここはちょっと恥ずかしいだろうなみたいな、こんなにギュッて密着していただいたことはないですし、なかなかなんていうんですか、人間模様といいますか面白いと思うので仮面女子知らない方もぜひ見てくだされば嬉しいです。お願いします。はい、映画見てくださった方本当にありがとうございます。今ちょっとコロナの影響で見れない方もいると思うんですけれども、もし映画館に来る際はぜひぜひ私たちの今おすすめを見ていただきたいなと思ってます。5ヶ月間ってすごい長いんですけど、この映画館に本当ギュッと詰まってるので、私たちの結構普段裏側が見れないと思うので、この際にぜひ私たちの裏側やこの心境などを見ていただけたらもっと楽しくなるかなと思いますので、ぜひぜひ見てみてください。よろしくお願いします。この3名で新しいグループ、それに伴うオリジナル楽曲というものを一緒に作っていってほしいなと。中身が誰に変わってもいいものなんじゃないか。ステージの上の自分は自信があるけど、素の鈴村セリってなると結構不安になる面が多くて、で私って代理人生っていうか、全部センター代理、ラップ代理みたいな。では早速発表したいと思います。きらぼしのセンターは目立てる場合ね、ある居場所を作りたいみたいな。今回の3人に関してはすごく自信があると言いますか、このチャンスを逃すわけにはいかないと今思ってて、なので最大限生かしたいです。まあ3人ならね、いいんで